どうも、のちゃんひかるです。イルルカ 3DS 前回の続きからやっていきたいと思います。とりあえずレベル上げですね。やっぱりもうレベル15か20は欲しいんで、駆け出しのもうここで上げるしかないですね。この遺跡でここはまあレベル上げしやすいんで、敵弱いんでね。ここの敵を軽く倒せるレベルにならないとね、話にならないですよね。まずもうエフォんてられられるん。でんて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 ん。あと武器ですね。武器が欲しい。武器が。とにかく武器が弱い。よーし。オッケー。敵の吹いてた。ここやね。もう命令で、とりあえずもう。こいつ特技使うな。こいつ特技使うな。よし、これでいこう。んでい。んでい。おー、いいね、いいね。あいつ攻撃強なるな、多分。ダイオウイカ攻撃が高くなればね、結構いい感じに無双してくれると思うんですよね。おー、攻撃17上がる。やば、レベル1で攻撃17上がった。半端ないな。レベル1で攻撃17上がるとは。いや、半端ないぞ。ダイオウイカ来るぞ、これは。ダイオウイカはこれ来ますね、これは。こいつは強い。マジで。こいつで自動 MP 回復持っとうか、これでいいんか。よし。いけ、でいい。はっはっは。強くなってるぜ、ダイオウイカ。いいね。ダイオウイカ来てるね、これ。あ、これ来たわ、ダイオウイカ。ダイオウイカの時代来たわ、これ。こいつレベル上げりゃ、もう勝つわ、これ。しかもこいつ結構レベル上がりやすい。おお、攻撃17上がる。ダイオウイカ攻撃がね、17上がるんですよ。守備力とか6とかしか上がらへんけど、ダイオウイカ攻撃がもう鬼のように上がるんですよね。熱いな、これは。強い、やっぱ、巨大モンスターの強さを今見た感じや。垣間見たぞ、俺は。お、こいつも強いな。MP 回復するし、勝手に。うん、こいつは魔法を使って敵を倒して回復するという。回復役がメルビン。攻撃役がカメハ。カメハ大王やな。よし、そういう感じでいこう。悪くないぞ。来たぞ、来たぞ。もう悪くないね。いいね、いいね、いいね。鉄砲水強っ。お、いいね。来てるね、これ。MP 上がれ、MP。お、HP28 上がった。攻撃18。やばい。大王以下が攻撃18上がった。よし、こいつはもうザオリク覚える。ただ、どっちもザオリク覚えとけばね、どっちか死んだ時に対応できるんで。でーい。行くぜ。うん、でい。うん、でい。はっはっは。でい。ドン。お、強っ。あ、来たわ、これ。強いわ、もう。来たね。これは来たね。よしよしよし。しかも枠が2つしかないから、経験値がもらえるんや、いっぱい結構。そこも熱い。と思う。んでいい。オッケー。でいでいい。おー、いいですね。無双しつつありますね。とりあえず。攻撃15。いいね。素早さ9。素早さと攻撃が上がれば、とりあえずオッケーや。まずそこなんですよね。そこで敵を倒してもらうと。速攻で敵を倒すことが大事なんです。素早さと攻撃。そこに特化すればね。おー、攻撃めっちゃ上がってる、ほんまに。目に見てわかるもんな、攻撃の上がりが。いいね、いいね、いいね、いいね。いいね。もう一旦絶対勝てるもんな。よし、俺の待ってたんこれや。これを待ってたんだ、俺は。この無双ぶりを待ってたんですよ、僕は。よしよし。いいね。かなりいい感じですね、これは。今んとこ。んでいい。おー、いいね、いいね、いいね。やるね。やっちゃうね。というか、メルビンは、こいつ賢さ上げといた方がいいんちゃうか。と俺は思った。こ
こいつ普通にワイルドスピアつけるよりエビリロって賢さを50上げた方が強い気がする。こいつほとんど攻撃せえんからな。会社の上上げても一緒なんやな、俺が思うに。やったら賢さを上げて鉄砲水とかの威力が上がれば成功や。うん、まあ試してみよう一回、どうなるのやら。でででいい、でででいい。大妖怪か、強っ。いや大妖怪やばいわ、こいつ、こいつやばい。しかもレベルめっちゃ上がる。こいつに攻撃力アップのスキルをつければ、いや来ますねこれ、これ来ましたね、来たわ。これ無双や、まさに無双。よしよいしょ、 OK。 もう不意打ちすら取らずして勝てるからな。関係ねえよ不意打ちなんて、いけ。お、上がっとる威力。お、賢さに比例するんや、やっぱ魔法は賢さ大事やな。賢さを上げていくべし。メルビンが賢さタイプ、魔法タイプで、ダイオウイカが攻撃と。まあここで分かれれば完璧ですね、きっちり。んでいい、ははははザコが。でられれってってん、これ天空の扉もいけるんちゃう、これやったら、このメンツやったら。あとはスピードがどうかということやな。ここの敵は遅いからスピードが、だからなんとかやっていけるけど、素早さ欲しいな、素早さ200ぐらい欲しいんやけどな、なかなか分からんもんな。よし、いい、よし、うん、いいね。ふむふむ、オッケーオッケー。お、プラチナ鉱石。ただスタンバイモンスターもう、こいつは、お、素早さプラス30、メタルハンターええな、素早さプラス30ってやばいな。お、こいつ賢さアップ、あ、こいつ賢さアップして、そうそう、こいつは攻撃力アップやな。よし、今まで能力強化系のスキルを上げてこなかったんですけど、ね、結構大事だということに気づいたんでね、今。結局、基礎の能力が高ければ、普通に攻撃して勝てると。特技さほどいらんなということに気づいたんですよね、今になって。だから今回からね、基礎能力を上げていくというところに対して、まあ、ポイント使っていきたいなと。もう、だってこいつなんかほとんど攻撃だけしかしてないですからね、ボボボボボっとね。攻撃だけで勝ててしまうんですよ、もう強ければ。いや、そこやな。うん、俺の目指しとったとこはそこや。攻撃14。いいね。ダイオウイカの安定やな。こいつ攻撃絶対10上がるもんな。10何倍上がるもんな。ダイオウイカのレベルが10上がれば攻撃が100以上上がるってことなんで、ね。でかいですね。こいつをレベル上げる。おぉ、めっちゃ繋がっとるな、ほんまに。ダイオウイカ。いいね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 。しかも全体攻撃っていうのはまたここで来とるな。無知が効いてきとる。うん。これはでかいわ。これでね、無知でもっと強い無知が見つかれば、熱い。非常に熱いぞ。でいい。てるるん。おお、いいね。よし。MP9 上がった。MP9 でかいな。よしよしよし。ザラルゲットー、やっとゲットしたザラル。こいつ攻撃力アップいらんから、こいつはこの水ゲープラス HP 回復と、勇気のグランドクロスいつか欲しいけど、まあ今はいらんねんけどな。いずれこういう勇気もいるから、3つはいるな、確定や。で、あと賢さアップを持てば完璧ということか。来てるね。俺の戦略は来てるよ。とりあえずもうここはね、時間いっぱいレベル上げしようと思います。もう十分っちゃ十分なんですけどね。まあもう十分かな、これで。いけるかな。いやでも天空強かったからな、あいつら。とりあえずもうちょっとだけレベル上げます。今レベル18なんで、大王カメハで。お、ちょっと唾が。飛んでやがるぜ。汚ねえ。俺の汚ねえ唾が飛んでやがったぜ。申し訳ない。申し訳ないです。申し訳ないです。オッケー、いけ。ダイオウイカめっちゃ強い。もう200クラッシュやん。こういう。ああ、こいつ強いわ。
やばい。いいね。しかも参加コードたまにするっていう。あ、半端ないこいつ。よしよしよし。ダイオウイカが攻撃力10上がるだけで全然ちゃうな。いや、全然ちゃうな、ほんまに。よーし、行ったれ。ドン。はっはっはっは。んーでいい。でででででてん。レベル19。攻撃14。素早さ6。守備11。いいね。いいね、いいね。素早さ6を結構でかいな。能力今のとこんな感じですね。おお、371もあるんか、こいつ攻撃力。HP500。こいつは HP が高いですね。こいつがまず、まあ生き残ると思うんで、うん、この感じですね。素早さはもうこっちの方が早い、ちょっと。まあ、どっちも素早さ遅いな。まあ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 、かなりいい感じに育ってますね。で、スキルポイント割り振って、こいつ割り振っとくか。よし。OK。OK。でも、ここから出ましょう、もう。天空の扉行きましょう。ロック城とかは、普通に倒せるようになってればいいんですけどね。てるーん。とりあえずね、今から配合します。賢さアップをゲットしたの。賢さアップレベル2をゲットします、今から。でフレイムと、キラーエイプ。キラーエイプでと。来た、賢さアップ。これをゲットします。いらんな。よし。よし、行こう。とりあえず賢さをアップさせると。で、こいつはもちろんレギュラー入りと。で、賢さアップ誰か持ったやつおらんか？他に。お、いたいたいた。君に決めた。モントナーもいらんな、こいつ。今んとこ、これ、用済みやな。こいつ、レベル23で、オスか。で、メスは誰かおるかな？メスで。あ、メス。こいつも使うか、ゴールドの。うん、モントラ、とりあえず休め、お前は。もう、君はもう用なしだ。とりあえず。お、いいね、いいね。いや、僕の計画に、では。よし。賢さを上げてと。で、次ここのメタッピーと掛け合わせるから、次オスの杖か。こいつらにオスの杖を装備させてと。よし、オスの杖を装備させて、で合体すると。何ができても関係ないんですよ。とにかく今必要なのはね、あれなんですよね。よしよし、ゴールドマン、ゴールドマン、ゴールドマン。おったー。お、ポムポムポム。うん、賢さ系、これでいいか。よし。来たー、賢さアップ、レベル2ゲットー。ヒャド&ドルマン、ヒャドガード、ドルマガード、爆氷の剣技、石頭、メガンテ、魔法感度、自動 HP 回復。いらんな。ヒャド&ドルマンでいいかな、じゃあ、まあ。とりあえず、賢さアップ、レベル2を2つゲットしたんで、2人が。これを、次は、よし。このレベル2、レベル2をかけ直せることで、いずれ。攻撃力アップにいいか。うん。攻撃力アップ、持ったやつ欲しいな。よし。モントナーでいいかな、やっぱり。モントナー入れとくか、結局。よし、結局入れとこう。OK。で、これでと。これでこいつとこいつを掛け合わせれば、多分賢さアップレベル3ができると思うんで、で、賢さアップレベル3を、この水牛メルヴィンに、つけると。で、完成ですね。攻撃力アップを抜いて。そうすることで、MP と賢さが上がるんで、まあ、自動 MP 回復の効果も上がりますし、まあ、役立つんじゃなかろうかと。いう感じですね。お、パーティーランク一気に上がったな。あ、言っても6か。高か6か。
ゾンビ系モンスターの収集率は 20% を超えた。ありがとうございます。さて行きましょう、こう天空の鍵、まあ、ここで多分新しい武器が手に入ると思うんで、多少はレベルアップするというか、まあ、強くなるんじゃないかと。フントの村行こう。ではでもイベント進めていきましょう。もうレベル上げはもうこの辺にして、レベルを上げながらもイベントを進めていきます。もう多分勝てると思います。まあなんとかなるでしょう。まあなんとかなるじゃろう。ウゴール様の墓参りをしていきなさるよ。ウゴール、ウゴール、ウゴール様の墓参り。ほう、ウゴール様大きいわけやな。あ、これか。あ、完全これや。テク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 。でい。よし。ほう。向こうの塔か。見学してきたら、してきましょう。見学見学。ここ。ここは、武器はないな、さすがに。ほう。ヘルコンドル。懐かしいな、ヘルコンドル。お、グルーズよだれ垂らしとる。てん。なるほど。ウゴール様はそうおっしゃっていたそうな。おう、じゃあ塔じゃないわけやな。で、この後にもう一回墓見に行くんか。ウゴール様、ウゴールさん、お、ケイト花川様、賢者ウゴール、ここに眠ると刻まれている。お、イベント進んだ。わーん、お、ホエルマージャン、ウゴール、ウゴールホエルマージャン、懐かしい。フォフォフォ、人間がわしの墓を参るとは珍しいこともあるものじゃ。うん、ついに時を満ちたようですね。ミラクレア様、ミラクレアって誰？わしは賢者ウゴール、来てお主は。ふむふむ、なるほど。あい、わかった。ならばお主にこの地に伝わる秘宝、光のオーブをやろう。何をキョトンとしておる。ほれ、オーブの眠る賢者の塔に入れる資格を与えてやるから、もそっとこっちへ来い。もそっとでいい。よし、これでお主は村の北にある賢者の塔に入れるじゃろう。光のオーブは最上階の祭壇に祀ってある。オッケー。まあどうせそんな簡単に手に入らへんのやろうけど、あ、ヘルコンドルあたりが持っていくパターンが、これもしかしてそのパターンっぽいな。ヘルコンドルが持っていくパターンやな、多分これ。塔に行ったらそうに違いない。違いねえ、そうに。よしよし、いけるかなと。まあ、勝てるやろ、多分。買い物。ガガガガガガガ。はい。では、一旦ここで、キルのところで終わりたいと思います。次、まあ、塔の中を探索していく感じですね。今、パーティーは今、大王カメハと、水流メルヴィンという、まあ、水パーティーです。今後も、当分多分これでいこうと思ってます。というわけで、一旦終わります。ありがとうございました。